視聴率勝負のテレビ朝日、使い勝手いい岡田坊に続婚。15日放送のテレビ朝日のモーニングショーで、加藤勝信厚生労働省が閣議後記者会見で、献血された血液で新型コロナウイルス感染後にできる抗体を調べたところ、陽性率は東京都の500検体で 0.6% と低い水準だったことを明らかにしたと報道した。毎朝登場している岡田晴恵、白鴎大学教授、元国立感染症研究所研究員、は、この発表に、500人だから即座に断言はできないが東京都なら 99.4% の人が罹患していないということとし、ですから、まだ流行は来てないと解説した。さらにこの理由を考えたけど、唾液の中に、ウイルスが、いっぱいいるということで、日本のマスク文化、手洗いとか基本的衛生状態を励行ができる。靴も脱ぐ、真面目に対策をやっていたとかあったと思うと指摘した。一方で、このデータをどう読むかといえば、99% が罹患していないことは、多分秋冬、低温乾燥の11月以降に非常に大きな山になる可能性が危惧される。そういうことがあることを見越して政策を立てないといけないということと解説し、免疫がない人がたくさんいる場合には、医療確保が難しければ検査をたくさんやってそもそも医療に入る前に隔離するとかの議論を積極的にやらないと医療が持たない可能性があって心配があると指摘した。緊急事態宣言下の日本が一定の感染収束に役所と国民が支え合いながら、連帯して乗り切ろうとしている実態を研究者の立場から肯定的に評価するつもりはないらしい。それどころか、気の毒に新型コロナウイルス性肺炎で死去した28歳の力士、勝負氏について、力士の方は新型コロナで亡くなったというより、新型コロナの医療体制の不備で亡くなってしまったっていうイメージがあると医療現場を無視した発言の上、私は感染予防という対策はご協力できますので、もし相撲部屋の方でご要望があれば、大学の方に問い合わせいただければご協力をいたしますと見栄を切った言い方だった。岡田教授が勤める、白鴎大学に専門的に対応できる学部があるのかい。大学も相撲部屋から電話が来ても困るだろうな。テレビ局も誤解を招く発言が多い岡田教授も日本で新コロナが大流行しないと困ることがあるらしい。この人物を登場させ続けるテレビ局の狙いがわかるような気がする。お聞きいただき感謝申し上げます。